はい、おはようございます。ミスターミラレスです。チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。で、今回サムネイルクリックしてご視聴していただいている方、ありがとうございます。それでですね、今回はですね、ですね、これです。写真編で、KDS ダンススクール広島、ダンスイベントがあり、オリンパスフラッグシップで暗証手持ち写真撮影。えらい長い題名なんですが、これが題名です。で、内容としては二つありまして、今回の1番、2番ね。今回のイベントの説明と、あと2番がマイクロフォーサーズシステムでも OK ですよと、写真撮れますよと。ちょっとこの2つが、今回の、テーマですね。で、これですね、ちょっと、実はね、今回のこのイベントの説明なんですけど、実は2021年7月18日、もう2ヶ月ぐらい前ですかね。7月18日に G アウトレット広島、こうちょっとじゃあ今から一番の説明ですね。ここ書いてます。2021年7月18日、G アウトレット広島立体駐車場の2階でダンスイベントがありました。で、主催されてたとこが、KDS ダンススクール広島なんですけども、こちらですね、ダンススクール広島。で、ちょっとね、私、あまりそのダンススクールのことは詳しくないんで、はっきりしたことは言えないんだけど、もし間違いがあったら申し訳ないんですけど、広島にかなり、この KDS ダンススクールさん、広島いうのがですね、あちこちにあるんですかね。ダンス教室がいっぱいあるような感じで、場合によっては県外にもあるのかな。ちょっと山口かなんか見たんですけど、かなり100何教室か、結構、ダンス教室やっとるみたいなんですけども。それをね、もし、調べたかったら、一応私、概要欄のところへですね、この、ホームページとツイッターと YouTube、この KDS ダンススクール広島さんのホームページ、ツイッター、YouTube を、概要欄のとこ貼り付けときますんで、そこクリックしてもらったら、飛べるように、ジャンプできるように、リンク貼っておきますんで、見てください。で、それでね、ちょっとまず言うと関東圏のボタンが、KDS の間に点がピリオドが入ってるんですけども、多分これが本当だと思うんですよ。KDS の間にね、ダンス広島の。これがね、ちょっとね、インターネットの、性質上というか、構造上、いろんなところでファイル名で書き込みしとったり、ファイル名書いたりしとって、この点がね、消える場合があるんですよね。だから、ちょっと失礼な時があるんだけど、失礼になってね、これ消えてから、K 点なしの、D 点なしの S になってる時もあったりするんですよ。で、ここにスペースが入ってダンススクールで、ダンスとスクール内でもスペースが入ると思うんですけども、よくあるじゃないですか、検索なんかで、入れた、シャープ、何々とか入れるときに、ここに点があったらいけんとか、スペースが空いたらいけんとかね。インターネットの性質構造上、
こういう点とかスペースは、その通り書けない場合がありますんで、まあその場合はちょっと、ご容赦ください。まあ、なるべくこのように書くんだけど、点とかスペースが抜ける場合がありますんで。ちゃんと行く場合もあるしね、ちょっとなんかそこよくわからんだけど、そういうことがありますんで。で、それでまあさっきのね、一番の、今回のこのイベントの説明ですよね。このイベントの説明は、これなんで7月18日で今頃出すんかいうことになるんだけど、いや、ちょっと実はもう出しとったんです。出しとったんだけど、ちょっとね、YouTube 上、いろいろ不具合があってね、もう一回作り直さなきゃいけなくなってしまって、ちょっと遅れたんです。だから、今日に至った感じで、実はもう一回出してました。一回もう出してしばらく使っとったんだけどね、ちょっといろいろ、インターネット、YouTube のシステム上いろいろあって、変えないけんことがあって、ちょっと作り直して今この、あれしてます。で、今日出しました。だからちょっと遅れたいうことですね。で、まあ一応ね、2番。これちょっとね、マイクロフォーサーズシステムでも OK 取れますよいうのはね、これカメラに詳しい人じゃないと意味がわからんと思うんだけど、カメラ、ちょっとね、数分なんだけど聞いてもらいたいんだけど、カメラ、この手のカメラですね。これ私の愛用機なんですけども、この手のカメラは、どう言うたらいいですか、まあ、一眼レフとか、ミラーレス一眼とか、二通りの呼び方があるんですよ。一眼レフ、ミラーレス一眼とか。まあ、それで、まあ、これはミラーレス一眼なんですけども、で、この中に、なんでわざわざこの、マイクロフォーサーズでも、システムでも OK って書いておるかいうのは、普通、今回の撮影場所が、G アウトレット広島の立体駐車場だったんですよ。で、要するに外の明るい場所じゃなくて、駐車場の暗い場所だったんです。要するにこの、暗所ですよね。室内。ストロボが使えれば別に関係ないんだけど、ストロボ使うちゃいけん。要は暗所室内。今、この立体駐車場の該当するんですよ。人間の目で見たらね、光に慣れて、そんなに暗く感じんのんだけど、カメラ詳しいもんだったらわかる思うんだけど、室内とかになるとね、人間の目とカメラはちょっと違ってね、もうちょっとすごい暗く感じるんですよ、カメラは。で、そうなるとカメラが必然的に、このカメラの中で、明るくしようとするんです。自動で撮れば。車でいうオートマチックで運転したら、ここは3速、4速でここは1速で自動で決めるじゃないですか、車が。それと一緒で自動で撮ろうとしたら、暗い場所なんで明るく撮ろうとするんです、カメラが。で、カメラが明るく撮ろうとしたら、ISO いう、ISO 感度を上げてくるんですよ。で、ISO 感度を上げてくるいうことは、もしくはシャッタースピードを落としてくるとか、まあちょっとその場のまあいろんな条件があって、オートマチック撮影、要は、誰でも撮るオートマチックだったら、こういう暗所はね、ちょっと苦手になってくるんです。人間が判断するんじゃないっけ。人間だったらマニュアル車で、この道は3速で走りたい、4速で走りたい、発進は1速で走りたいとかも、自分が決めれるんで、なんちゅうことはないんだけど、機械が決めるのはね、メリットもあるんだけど、デメリットもあるんです。メリットがすべて重なりゃいいんだけど、いや、こうしてほしかったんだけど、もうちょっと明るく撮りたかったとか、もうちょっとスピード速く撮りたかったいうのは、もう人間の意図するあれじゃなくて、
機械が決めることだけ、出来上がった写真とかが、自分のイメージとは違って来たりすることがあるんです。で、私はマニュアル撮影をしてますんで、自分で好きにシャッタースピードとか、明るさとか、いろんなことを調整、自分の好きな分に調整できるんです。で、その時に、この2番のマイクロフォーサーズシステムでも OK ですよいうのは何が言いたかったかというのは、今頃、カメラのほんと詳しい人はよう分かってる思うんだけど、YouTube 見とったら、皆が皆とは言いませんけども、大方8割、9割方が、今カメラのプロは、マイクロフォーサーズとか APS-C じゃなくて、フルサイズカメラ使うんだと。フルサイズイコールフルフレームカメラ使うんだと。それには理由があって、こういう暗所撮影なんかの時に有利なんですね、まず一つ。で、あといろいろセンサーサイズが大きいんで、画像も綺麗に撮れるということで、ちょっとカメラを、いじった人、もしくは本当のプロの方でもそうだし、みんながみんなとは言いませんけども、フルサイズカメラがいいんじゃということがちょっと、よく YouTube で出とるんです。で、じゃあマイクロフォーサーズやったらダメなんかと。確かに苦手なんです、これ。苦手なんだけど、結局、その人の腕によるんです。よっぽど悪条件だったら、これはもう完全に不利になって、ダメで、さっき言われとったプロが使っとるカメラの方が有利なんですけど、やっぱ有利も、メリットもあったらデメリットもあって、どう言ったらいいですかね。車で例えるなら、車の運転の上手い人が普通車乗って、運転の下手な人がフェラーリ乗ったって、じゃあ、04で競争したら、フェラーリが速いかもしれんけど、山の峠で走ったら、運転の下手なもんが乗用車乗っとった方がよっぽど速かったりでね。運転の下手なもんがフェラーリ乗ってもダメいうパターンで、そんなイメージで思ってもらえばいい思うんだけど、要するに、今回ぐらいの明るさだったら、今回の立体駐車場ぐらいの明るさだったら、これでも撮れますよ、いうことでちょっと、それがこれなんですけど、で、ただね、ちょっとこれ、本当長回しになったけど、外雨だったんです、あの日。結構な雨で。で、時々雨が止んで曇りみたいな感じになって、要は雨時々曇りみたいななんか。で、立体駐車場は吹き抜けみたいな感じになって、ちょっと壁が覆われてるわけじゃなくて、屋根がこうなっとって、壁は外が見える感じなんで、空気の光があるから、外の明るさは 100% 遮断されてるかいたらそうじゃなくて、外の明るさは多少は入ってきます。入ってくるんだけど、じゃあ、日向の日当たりのいい外で写真撮るのとは違うと、やっぱり室内で写真撮ってるような感じです。一種の体育館で写真撮ってるような感じですよね。体育館なんかでも明るい思うても、実際外で写真撮ると体育館だったらもう全然カメラでは違うんです。そんな感じで立体駐車場で撮影場所的に言ったらあまり良くないんです。暗いことです。で、ただ今回スポットライトみたいなのがこうありまして、人間の目で見る限りは明るいんだけど、カメラとしてはそんなに明るくはないです、やっぱり。たださっきも言うように、フルサイズのカメラで見ればある程度明るいけど、こっちで撮れば、多少はちょっと暗くなってしまうという不利な点はあります。ただ、このシステムでも OK 撮れますよと。で、撮った照明を私が今から出しますんで。で、今回ね、ダンスされとるんで、スピードが、速いじゃないですか。止まって気をつけしとるのは、卒業写真撮るのと違うわけなんで、ダンスして動き回っとるんで、もうバスケットの、パスもろうてこう、あれと同じようなもんですよ。ドリブルする手前のね。ドリブルして走っていきよんとは違いますよ。ドリブル
パスもらって、バスケットでパスをもらって、誰に渡すかこう悩む時ってあるじゃないですか。あの動きですよね、要は。もしくはバレーなんかで、サーブとかアタックするぐらいの動きですよね。だから、要するに、ダンスはスポーツですよ。だからスポーツ写真の、要は、曇り雨なんだけど、立体駐車場の暗い場所でも撮影できるよと。でそれが、この、オリンパス、これオリンパスのフラッグシップのが2つあるんですけど、そのうちの1つ、オリンパス OMD EM1、EM1X のがあるんですけども、それと、この EM1 Mark3 のがあるんですけど、この2個が最上位機種ですね。で、私が持ってるのはこの下側の方なんですけども、で、レンズが今回ね、オリンパス M 随行デジタル 45mm F1.8。で、これなんで 45mm F1.8 いうレンズ使ったかいうのは、もう距離がですね、2メーターぐらい。一番前おりましたんで、2メーターから遠くて4メーターぐらいの範囲だったんで、この 45mm、これ、F1.8、これでも十分です。これ、ズームレンズ、つけておられる方もね、多いとは思うんだけど、人それぞれで、私はズームレンズあまり好きじゃないんで、単焦点レンズの 45mm で全部撮りましたんで。動画じゃなくて写真を撮りましたんで、見てもらえればいいと思います。それがね、人それぞれね、もういい悪いがある思うんだけど、私はあれだけ撮れれば、もうこのカメラで十分なんで、もっと綺麗に撮りたいいう人は、持っているカメラ買えないけんしね、フルサイズの。私はオリンパスの一番英語にしとるんだけど、もっとのを撮りたいんだってほんとソニーとか、ニコンとか、高いお金出して買っちゃってもいいし、そんな感じですね。一応見てください。そうですね、7月18日、ダンス KDS か。広島の KDS というところがダンスイベントやるんで、ちょっと撮影に来ました。で、一応昨日アウトレット広島のインフォメーション電話して、で、KDS の方に確認してもらったんですけど、ダンススクールの方に。別に写真撮影 OK じゃいっていうことでしたんで、ちょっと写真撮影します。それでですね、撮影者の方はほとんど三脚で撮影しとるんですけど、私はもう手持ちで全部撮影しますんで。一応ね、撮影者の人は、あれはソニーかね。ソニーかなんかじゃ思うんだけど、フルサイズの分かね。アルファ7だね。アルファ7のを三脚に押してやってます。私は OMD EM1 Mark3 で手持ちで行きます。ですね、KDS ダンススクールで、広島にあるダンススクールみたいなんですけども、ちょっと私知らんかったんだけど、一応ここが主催してから、広島アウトレットでちょっと今日やりますんで、動画撮ってね、動画出したらいいんだけど、私は動画好きじゃないんで、写真をちらほら良さそうなの撮って、出しますね。